梅雨時期の電気代節約術。夕方から夜にかけてはまだ涼しいのでエアコンはオフ。窓の前に扇風機を設置。外の空気が部屋の中を涼しくしてくれます。我が家の場合、暖かい時期は便座のヒーターもオフ。メーカーにもよりますが、1ヶ月340円節約に。梅雨時期は天気がめちゃくちゃ重要。3日後ぐらいまでチェックして、晴れてる日にまとめて外干し。雨が続く日は除湿機を使って部屋干し。浴室乾燥より除湿機の方が断然電気代が安いです。最近暑くなってきたので、昼間は断熱カーテンを閉めています。断熱じゃないレースのカーテンでも効果があるので、暑い日は閉めるのがおすすめ。電気代節約も大切だけど、快適に過ごせる環境づくりも大切。暑い日は無理せずエアコンをオン。